かすぎ。剪定シートに引っ越しってあんまり見ないですよね。そうですね。私も1回しか引っ張ったことない。ええ持って帰った記憶があるので。あ、意外と軽いですね。いや、船がちゃんとしてるから。まだ抵抗はとんでもないので。でしょうね。はい、これ何があったらきついと思う。そうなんですよ。持って帰る、横から持って帰るとないですよ。これはどこ行けばいいですかね。この間この船で宴会しあ、そうだったんですね。てワインこぼしてました。あれ入っちゃってます。うん、入っちゃってますね。ちょっとこの辺にあら入ってる。漁船が入ってる。先端とかはダメなんでしたっけ。あ、ここから行きますか。ここから行きます。あとあそこ作れますか。すいません、お邪魔してます。重かったですか？重かったですか？はい。はい。あれ、どっから来たんですか？沖出なくて、あそこ浅くないんですか？あそこ。本当ですか？